百連会ナンバー092踏切人型。2000年代半ば頃に放送されたとされる謎のテレビ CM。 踏切の警報音に合わせて人型のシルエットが左右交互に現れ、地球上では2秒に1人が亡くなっているといった不穏なテロップが出るといいます。この CM の不可解なところは、多数の具体的な目撃情報があるにもかかわらず、実際の映像はどこにも出回っていないところです。異界の放送が紛れ込んでしまったのか、はたまた何者かが放送の痕跡を残らず消してしまったのか、非常に興味深いですね。